扇子の金徳書状2回目になりますね。落款の入れる時なんですけれど、ちょっとあの真ん中に書いちゃうと落款が入りづらいと思いますので、ちょっとね1センチくらいこっちずらして折ってもいいと思います。でも間違えないようにしてほしいのは1センチ以上折ってしまうことですね。折ってしまうともうこっちに小さく本文がなって名前ばっかり威張ったようになってしまいますので、本当に1センチまでぐらいにして、ちょっとずらすぐらいして、あんまりあの幅取りすぎないようにしてください。それでは書いてみますね。ここ徳がね2回出てきますので、ちょっとそこがポイントでしょうね。まず最初の徳はたっぷり墨つけて、にじむぐらいね、ゆっくりと手足いきましょうか。柔らかく優しい流れに乗って書いてください。上手で下からぐーっといきましょうね。これ最後に縦だと思います。あの原本のを見ますとね、その流れが、こう最後まで行って縦いってるような感じですね。でここでまた墨つけてもいいんですけど、まだそんなに活筆になってないようだったらこのまま行っていいです。そうですね、はい、日ここら辺でグッとかすれていきましょう、ね、このぐらい行っていいと思います。それでここでつけましょう。あと2文字ですから先ほどほどつけなくていいと思いますけど、この股がね結構単純すぎて難しいですよね。と遠くへ抜いてください。そして最後の遠くね、最初の徳の方がちょっとあのしっとりと書いて、最後の徳をちょっと活筆を交えて強く書いてみました。それでちょっと変化をつけたいですね。そして空いてるところに、どこでもいいですけど、だいたい落款真ん中辺がいいですね。うまく入れてください。画数の少ない字は小さく入れます、ね、印を入れる場所もちゃんと取っておきましょう。はい、できました。